夢を見させてくれるなら13曜日に会いに来て夢の続きが欲しいなら13曜日に抱きに来て髪を溶かして待っているから夢を見させてくれるなら13曜日に聞かせておくれ過去を流しに来るのなら13曜日に抱きに来て窓を開いて皆さんこんにちは、杉本健吉と言います。健吉でも、健ちゃんでも、好きな感じで覚えていってください。靴を脱ぎ捨て静かに置いて風に紛れてそっと置いて雨の雫心を